お疲れ様です。失礼いたします。今回なんですけども、まあサムネにも載ってるんですけどね、サムネにも載ってるんですけども、そうなんですよ、そうティーバッグ、そうなんですよ、ティーバッグのね、じいちゃんをですね、前にそうですね、紹介したと思うんですけどもね、そうなんですよ、ティーバッグのじいちゃんをですね、また一つ知りました。で、前々回忘れちゃったんですけどね、じいちゃんのことに、ティーバッグのじいちゃんのことについてですね、フルカウントさんの、そう、フルカウントさんのティーバッグをですね、紹介したと思うんですけども、そうなんですよ。探したんですけども、探したんですよ、いろんなところに探したんですけども、やはりですね、着衣のまあ60センチあるんですよね。それをですね、まあいろいろ考えてみたわけなんですよ。あれからいろいろ考えてみたわけなんですけども、やっぱりね、着衣の長さ、ここですね、ここの長さね、こっからここの長さの着衣がですね、やっぱり長いんですよ。フルカウントさん、さすがです。で、はい、もう一着買いました。そうなんですよ、こちらなんですけども、同じものをまた紹介するという形でですね、そう、こちらの方ね、買っちゃったわけなんですよ、仕入れてきました。で、まあね、結局同じもの2着あるんですけどね、2着同じものがあるんですけども、まあサイズはね、もう本当鉄ハンガル申し訳ございません、36ですね。こちらもですね、36ですね。まあ S サイズなんですけども、ちょっともね、やっぱり着衣がね、60センチあるとですね、やっぱり全然変わってくるわけなんですよね。で、シンチバッグですか、針ですね、針のシンチバッグがついておりますね。こちらも一緒ですね、同じものを、そうなんですよ、もう一着買っちゃったという、もう仕方がございません。まあね、じいちゃん、もうデニムに囲まれたじゃないですか。もうぶっちゃけ、もうそのティーバッグとかそういうのも話を置いてきましてね。もうぶっちゃけデニムに囲まれたい。そう、その気持ちの方こそがですね、やっぱり強いわけなんですよ。ね。そうなんです。やっぱデニムに囲まれてね、デニムの匂い、インディゴの匂い、インディゴブルー。ね。じゃあもういいでしょ。ちょっとね、何でしたっけ、ピンバッジを取らせていただきまして、またこういう風にね、ピンバッジをつけたんですけども、ね、ちょっと不便だなということで、もう一着買ったわけなんですよね。もう一着買ったわけなんですよ。本当に私はデニムが大好きでございます。はい。で、結局結論的にはですね、やっぱりですね、やっぱ着衣の長さがですね、着衣のね、やっぱり長さが、そこが一番重要なわけなんですよ。ファーストモデルと言われているものはね、セカンドモデルもそうなんですけども、やっぱ着衣がやっぱ短いわけなんですよね、着丈がね、着丈が短いわけなんですよ。で、フルカウントさんは S サイズ、なおかつ、まあ、ね、ファーストモデルと言われているようなものをですね、 S サイズ、さらに T バッグですね、作り上げてるという、まあ、ショップでいろいろ調べたんですけども、あれからショップの限定だと思いますね、おそらく。で、こちらこうなってるでしょ、ピローンって、これなんか、これね、元からね、
元からこういう状態でした。なぜわかったのかと言いますと、まあ、1着目ね、これが取り出してきて、過去に買ってきて取り出してきたものなんですけども、ピローンってめくれてるでしょ。これが正解だったわけなんですよ。これを買うことによって分かったんですけどもね。まあね、もうね、デニムはね、過去にまあレザーが大好きでね、レザーもまあ上げたんですけどもね、レザーの動画も上げたんですけども、やはりですね、夏、春夏ですか、春になったらジージャンを羽織りたいわけなんですよ。そういった意味合いで買ってきたんですよ。で、店員さんに聞きました。こういうものはもう古いものはね、ちょっとね、ヴィンテージの古着屋さんに置いとりませんでしたので、だからリサイクルショップみたいなところですか、そういったところですね、行ったわけなんですよ。で、時たま見つかったわけなんですよね。その時やっぱり奇跡の出会いだと思っておりました。で、何かね、売ってるところになんかここネット販売中って書いてあるね、なんか札がついてあったんですよ。で、店員さんに聞いたんですよ。その前にね、店員さんに聞いたんですよ。ジージャンのティーバッグありませんか、言ったら、ティーバッグって何ですかと。いや、デニムジャケットのティーバッグなんですけど、そういったものございませんか。ティーバッグって何なんですかね。言われたわけなんですよ。もうね、そこでちょっとね、ショッキングだったんですね。ショッキング。私にとってはちょっと恥ずかしい思いをいたしまして。でもね、探したやつ頑張ってね、わー探して、あったんですよ。奇跡です。ねえ、やっぱりいろんなところに足運んでみますとですね、やっぱり置いてあるべきなんですよ。で、その時店員さんにお聞きしましたら、ネットで調べてくださいと。言われました。ネットにね、ネットの方でちょっと調べてもらえませんかっていうようなことを言われました。わかりませんということでですね、ネットにもネットにも何か出品してはんのかな、アマゾンかどっか知らないですけども、全く知らないですけども、そういったところで出品もしておりますのでっていうことでですね、ネットの方でですね、売っておりますって調べてくださいって言われましたので、いやー、もうね、それを言われた瞬間、ちょっともう一着でいいかなと思ったんですけども、まさか見つかると思ってませんでしたね。ね、見つかったわけなんですよ。手に取ってみたわけなんですよ。で、家帰ってみてね、自分の色とね、この色のインディゴブルーと果たして色落ち何回選択してるのかっていうこともですね、ちょっとね、見てみたわけなんですよ。で、まあ状態もいいですし、なかなかいい感じのインディゴブルーで、で、加工がされてあったんですよね。だから私最初頑張って色落ちしましたよではなくてですね、もう元から加工されてあったわけなんですよ。もうそういった点はもう本当に申し訳ございません。だからですね、これね、これはですね、最初に買った時はですね、だいぶ昔ですよ、だいぶ昔ね、90年代、2000年かな、90年代後半かな、ちょっと分かんないですけども、ちょっと思い出せないですけども、買った時にはですね、分からなかったんですよ。私が頑張って色落ちさせたと思ってたんですよね、取り出してきた時にね、倉庫から取り出してきた時にですね、私が来てですね、色落ちさせたものだと勘違いしたわけなんですよ。で、やっぱりこの実際こうパーンって見まして、売ってあったの見まして、あ、もう最初から加工されてあったんだということでですね、再確認もできましたので、本当にもうこれ探すのにね、探すのに結構時間もかかるんですけども、で、たまたまなんですよね、たまたまあったわけなんですよ。本当に買い逃してたら本当にね、もう次の日ないかもしれませんっていうぐらいですね、もうね、即買っちゃいましたね。今回ですね、私物紹介にまたるんですけども、同じものをね、またいつも買っちゃう癖なんですよ。私同じもの買っちゃう癖はね、もう
もうそっか抜けきれない部分もあるんですけども、やっぱりもう2着押さえと、押さえておきたい、そういった気持ちね、あるでしょう。やっぱりもう1着買っておこうとかね、さらにもう1着買っておこうとかね、そういったね、こともやっぱりもうなんて言ったんですかね、男ならではの、そうね、そういった癖があるんでしょうね、集める癖が。ちょっと話は長々となりましたが、今回はですね、フルカウントさんのデニムジャケット G ジャンを紹介いたしました。それではですね、今回はこれで失礼いたします。今日も一日ご苦労様でした。本当にありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございましたね。嬉しいですよ本当に。やっぱもう一着あるとね、気分的にもね、気分的にもね、やっぱりなんかね、着回しできるじゃないですか。こっち洗ってこっち来て、でこ洗い終わってちょっと色落ちを確かめて、楽しんでね、楽しんでからこれを着てですね、でこれをまた洗って、で乾き終わったらまたこれを着て、ローテーションを組んでですね、そうこれですよ、ローテーション、ローテーションぐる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 回しましてですね、使っていきたいと思っておりますので、1着増えることによってですね、まだ楽しみも増えてきて、今日コロコロまた使っていきたいと思っておりますのと、楽しみにしております。それではありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございました。